導電式ゴーレムトラップを作りたくて村人が死にまくってたんだけど、視聴者さんからコメント来てた。羊毛で音を遮れませんか？天才かよ。最新バージョンで追加されたウォーデンにまつわるブロックは音を感知するけど、羊毛で音を遮断できる。つまり村人を羊毛でカバディしてゴーレムだけ処理しようって話。早速試してみよう。まずはゴーレムトラップちゃんと湧くやつ作りました。床を剥がすと村人がドヤ顔で鎮座してるんで、その顔面を羊毛で塞いで二度と呼吸できないようにしてやりましょう。そしてウォーデンを召喚。今のところビームを打つ素振りは見せないけど、猫お、ゴーレムが湧いて戦ってる。行け、壊せ、馬乗りになって顔面をボコボコにしてくれ。おお、四殴りで処理成功。すげえ、ゴーレム処理できてる。次は二体湧いたけど大丈夫かな。ウォーデンが殴られてるけど気づくのが遅い。え、大丈夫。いやー、やっと気づいたね。行け行け行け、そんなゼロ距離でビーム打つな。その自慢の腕でゴーレムの獅子引っこ抜いて鉄の延べ棒を生成してくれ。え、気のせいかもしれないからもう一度試してみるね。猫ー、ちょっとウォーデンくんさ、もうやる気ないなら帰っていいよ。明日から来なくていいよ。ぬるおいチャンネル